それでは続きをやっていきたいと思いますと。んで、ちょっと、アイテムを、リザーブちょうだい。んで、この状態で、あれ、いねえか。ニルスいいな。よし。じゃあ、これでいきたいと思いますと。んで、とにかく彼らでこいつをやりゃ。やってくれっかと思ったのに。ジャニーのお願い。で、2連続するだと、彼ら相手に。チェンジ立てたから、あいつらも持ってっか。マシュは銀使えるか。you
1。マジか、そのレベルなのか。何回もやり直しする場面になりそうだな。なんだってこの悪趣味なことは。早いとこ終わらせてやるからな。共に攻撃できるレベルのものが全然いないってことになるな。よし。いやあ、顔色が戻った。つまり、おもちゃとして使われたやつの、リアンフレンチ。安らぎを与えられたってことか。32% で当たってくれるなよ。少なくとも今
上のやつらはこいつ以外移動してこなかったってことは。勝手に開いてくるの？動けねえよこりゃ。ヘクトルですらこのダメージ食らうんだもんな。要はこのそれぞれのメインのメンバーを先に落としておけばなんとか一応こいつらに比べたら雑魚レベル。
新章機の攻撃の際に画面が一瞬光る。先生の警報思い出すな。低くなるっつっても10か3のどっちかかだったらこれいいや。2回くらうよりか。トスですらこのダメージ、厄介なのは上の剣だ。必殺出さねえだな、ね、こっちは必殺を食らわすし、で正直盗賊が全くもって意味がないっていうのが今わかりました。というわけでメンバー変更。
で一応今現在で最高のレベルを持ってるやつ。成長した俺の剣、見せてやる。手術に何も残らない。我が祖国ペルーの地を今一度踏むために。スカ、でまずはこいつを落とすことだ。必殺出してくれてありがとう。あれ、弓兵持ってきてなかった。戻った。出てきてくれるもんだとばっかり思ったのに。でこちらにはヘクトル持っていって、で持ち物をアルマーズ持っていくと、えれえ2回攻撃食らうから。
旦こっちから引っ張り出して。剣を前に置いといて、こっちはこっちで OK。でだーれで、2% 出してくるか。マジかい。2% 出す、あっさり出してくるとは思わなかった。いっぺんに全員と相手するのは絶対に無理だから、もう一回必殺出してリュウド。よっしゃあ、ヘクトルこっちに持ってって、でこいつはアトスが落として、一つ撃破するたびにセーブしとこう。
避けてくれ。察出してくれた。ねえ、こっち回復し忘れたよ、避けろ。
か、ウルスラ、ギガスカリバー。バシリコスをもらって、25% あるし、こっちにはリザーブ。なんか変だなと思ったら、ロイ、こっちの方だったら勇者じゃなかった。いやー、ちょっとこいつは。70% で必殺が出ない。外すな。ダメだ。もちろんヘクトルじゃどうしようもない。
やっぱダメか。敵の54はめっちゃ当たって泣きを見るのに。正直積んでるかも。化け物になった結構お得前だとやるけど、だけどお前はこんなことは許しておけないんだ。やっぱダメか。何に行くとするか。とりあえずここまでにしておきたいと思いますと。つえ、さすが最終戦。では失礼します。